今月4日に米寿を迎えた北島三郎88が来月5日に新曲「東京の空・詩・片岡圭介」曲「原哲也」を発売する創立メンバーの北島と共に60割年の歴史を刻む所属レコード会社の日本クラウン同社の片岡圭介社長59が自ら作詞した異例の新曲は北島の足跡と人生を称えた内容 88歳と32日で発売される同曲は、レコード会社契約歌手の新曲としては最高齢のものとなる。2年前に北島の歌手生活60周年と日本クラウンの創立60周年が重なり、レコード会社なのだから、ものでなく歌を北島さんにプレゼントしたいと制作されたのが、東京の空だった。過去 現在、未来をテーマにした歌を歌いたいと言われた北島の言葉が頭に残っていた片岡社長は、歌手を目指して北海道を出た大野城、本名・青年の思い、船村徹さんとの出会い、流しを経て歌手デビューという勝負に出た思いを東京の空に込めた。象徴的な四字熟語で当時の気概を表現したと反省を歌にまとめた。会社の数人と相談して修正し、